はい。世界観コーチング副業、成宮隼人です。それでは、こちらの動画では、世界観コーチング副業オンラインセミナー第2回目の動画をお届けしていきます。はい。前回のね、1回目の動画は見ていただけましたでしょうか。簡単に振り返りますと、コーチングを、カウンセラーとかね、コーチング、コンサル、セラピーとかね、そういったもので、副業からスタートするときに、本当に、成果を出すために、大事なポイントっていうところをお伝えしてきました。例えばその6つの勘違いっていうところでね、本当にこう、よく思いがち、陥りがちな、ちょっとポイントっていうのをお伝えしてきたり、じゃあそれを解決するためにはどうしたらいいかっていうところのこう3つのポイントなどをお伝えしております。ぜひまだご覧になってない方は、まずはそちらの動画を見た上で、今回の動画を見ていただければと思います。そして、その前回の動画の中でね、一つでもこういった問題があるとどうなるのかっていうところをお伝えさせていただきました。例えば、売上を上げるために何が必要なのかっていうところですよね。わからなかったり、コーチングとかね、そういった技術っていう学びあるけどね、売り上げってそもそもどういうふうに上げていくのか、契約ってどうするのかとか、あと世界観がなくて、違いがわからないっていうところをですね、今いろんなコーチとかカウンセラーの方とか、これからスタートする人もいれば、すでにもう活躍されている人もいっぱいいますので、コーチ一人とって、コーチという一つの、肩書きとってもたくさんの方がいらっしゃいますので、もう違いがわからなくなってますのでね。あとは、その3番ですね。よくあるのが、単発セッションをずっとやってしまっている方っていうのはすごく多いんですけれども、そういったね、継続サポートする商品がないとか、あとは、そうですね、さっき、1番にも関係しますけれども、いい商品があったり、いい技術はあるんだけど、契約がそもそもできない、わからないとか、あとは大量に集客し続けなきゃいけない状態になってしまっているとかですね。ゼロから月にね、例えば20人とか30人、それをじゃあ1年続けると200人、300人。これはかなりゼロからやっていくのではもう茨の道というか、もう非現実的なレベルになっていきますね。本当にうまくいく人がごくわずかっていうところにありますので、じゃあどういうふうにしていかなきゃいけないのかっていうところですね。で、6番は、その見込み客の方と信頼関係をじゃあ築けなかったら、どうなってしまうのかっていうところだったりとか。はい。こういった問題が、一つでもあって解決しないままだとどうなるのかっていうと、それこそ商品が売れないとか、もう時間がなくてね、ずっと忙しくて、ずっと集客のことばっかりとかね、継続セッションどころかずっと集客活動だって時間が過ぎていくとかね、あとは全然集客できないとかそもそも。あとは資格を取っても売り上げが上がらない、マネタイズできない。あとは他の人と比べれて、全然自分っていうところが選ばれないとか、でも無料だったらやってくれるけど、有料になるとやってくれないとかね。あとは、一回限りのセッションで、なかなか継続っていうところが全然つながらないので、一回限りのセッションで、クライアントがその場ではスッキリするけど、大きく成果が出ない、変わらないとか、本当はもっとセッションしたらもっと変われるはずなのに続かない。続けていただくことができないとか、そういったいろんな問題が起きてしまいますので、ぜひ、解決していく、こういった問題はぜひ避けて解決していっていただくと良いです。じゃあ、そのための解決方法って何なのかっていうところを、これは前回ね、3つの、ステップ、ポイントをお伝えしましたが、今回の動画ではこちらをより詳しく、お伝えしていきます。まず1つ目の解決方法が、こちらですね。共感と信頼を生む世界観を持つ。これが1つ目の解決方法です。で、どういうことかというと、実績とかたくさんの知識、スキルがないと、今選ばれないんじゃないか。特に実績がないとね、選ばれない。うまくいかないんじゃないかって思う方ってすごく多いんですよね。だから、自分はまだまだ初心者だし、時間をかけてゆっくり動いていこうかなとか。これコーチングを学んだことがない人ならまだしも、もう2つとか3つとか、コーチングスクールとかに通ってる人ですら、自分はまだまだ初心者だしって思ってる方ってすごくいらっしゃるんですよね。2年とか3年とか経ってるけど、です。で、同じように、だからまだまだ勉強が足りないから、今はもっと学ばなきゃって、これもなんかいろいろ通ってるけど、そう思ってる方とかいらっしゃいますし、あとはセッションに自信がないから、とにかく無料セッションで練習しよう。で、50人とか100人とかやってるけど、まだそう思っていらっしゃる方とかもいらっしゃったりして、あの、
何が言いたいかというと、キリがないんですよね。じゃあ1年経つとどうなってるのかというと、結構そのまま、その人自身は、同じことを思っているケースが多いです。あの、結局忙しいから、やっぱり自分のペースでコツコツ動いていこうってまだ思ってたりとか、で、逆にどんどんね、勉強が足りないからと思っている人は、次は1年後はどのセミナーを受けようかな、これをもっと詳しく極めたいなとか、もっとここを身につけたいなって、ご契約とかそういった活動は止まったまま、次は何を学ぼうかになってる状態ってすごく多いですし、あとはさっきのずっとね、練習しようっていう方も1年後、1年経っても、まだ自分には、有料でのご契約は早いかなとか、10万とか20万の商品は自分にはまだ作れないし、ちょっと考えたこともないなっていう状態になってる方ってすごくいらっしゃって、そんなことないんですよね。で、こういったコーチング副業って、なかなか成果、それはそれこそ有料でクライアントさんとご契約していく10万、20万、30万の商品で、どんどん副業からでも成果を出していくっていう時に、そういったご契約っていうところがなかなか進まない、一向にできてない状態になってしまう原因は、ねたくさんの、コーチ、セラピスト、カウンセラーがいる中で、その、実績じゃないんですよ。副業で活動しているあなたから、話を聞いてみたいとか、セッションを受けたいっていう状況を作れていないのが、もちろん原因なんですけれども、これは実績がないっていうところを原因としてお伝えしているわけではないんですよね。あの、特に副業スタートの段階で、逆に実績や技術で勝負するのって難しいじゃないですか。実績だったらゼロスタートだったらゼロだし、コーチングとかカウンセリングっていうのも、学んでまだ半年とか1年だけだったら、もちろんそれより長くやってる人っていっぱいいらっしゃるので、それこそ本業、副業であれば本業の人と比べられたらもう不利ですよね。じゃあ何が必要なのかっていうと、副業だからこそ、そもそも他でもないあなたとご契約する理由を作ることがすごく大事なんですよね。だから何が必要かっていうと、世界観っていうところを出して、実績とか技術以外の部分で自分自身に興味を持ってもらったり、セッションを受けたいなっていうふうに思っていただけるような、理由を作るっていうところが大きなポイントになります。で、じゃあその世界観って何なのかっていうと、私はこの4つの視点を世界観としてよくお伝えしています。一つは、その人のビジョンとか未来とか、自分自身がどうなりたいか、どんな未来を叶えたいか、だったり、どんな人にどうなってほしいのか、こういうお悩みがある人がもっとこういうふうに変化していってほしいとかね、そういったビジョン、未来の部分だったりとか、あとは、右のキャラクターですね。自分自身をどんなキャラクターで打ち出していくのか、結構熱いね、ガツガツした、目標達成コーチみたいな感じなのか、少し落ち着いた、どちらかというと、相手に癒しを与えるような、こコーチとしてのキャラでいくのかとか、たくさんのコーチがいるからこそ、このキャラクターってすごくポイントになりますね。私自身も、大体こういう話し方を聞くとなんとなく伝わるとは思うんですけれども、なんていうんですかね、すごいガツガツいくような、熱い系のコンサルコーチみたいなのとはちょっと違う感じだと思うんですよね。どちらかというと、これぐらいの話すスピードだったり、どちらかというと、落ち着いてる感じの雰囲気だったり、あとはその家族を大事にしているっていう、この子供の写真とかね、よくメルマガとかにも上げてるんですけど、そういったあとは地方に住んでるとかね、そういった部分のキャラクターって何かしら伝わってると思うんですよね。このキャラクターっていうところが一つの世界観、その人ならではの世界観になるし、あとは強みですよね。これは人によっていろいろありますけれども、私だったら、一番わかりやすいのは顔出ししなくても、こうやってコーチングとかコンサルで、地方にいながら活動してるっていうところだったり、あとは価値観とか信念っていうところですよね。どんな思いとか、どんな価値観を持っているのかっていうところも、これは世界観の一つになりますね。それこそ、なんか自由を大事にしてるっていう人もいれば、すごく家族との時間を、日々大事にしながらやりたいこともやるみたいなのもいれば、とにかく、キラキラ輝きながら、非日常を楽しむみたいな、価値観を持っている人もいれば、こういったそれぞれ、これも、キャラクターと重なる部分はあるんですけど、こういったその人が持っている
価値観、信念、思いですね。そういったところも世界観になってて、これらを組み合わせていく、これら4つの要素を言語化しながら組み合わせていくことで、その人ならではの世界観っていうところが届けられるようになります。で、これは実際私の講座やセッションでは、こういった世界観を言語化したり、作っていくワークをやっていったり、あとは個別だったり、グループのコンサルとか、コーチング、セッションっていうところで直接ヒアリングして、引き出したりしていきます。結構ね、一人で、じゃあ自分の世界観って何だろうって深掘りしていくのって難しくて出てこなかったり、ありきたりなものしか出てこなくて、本当にこれで他の人から選んでもらえるような違いって生まれるのかなみたいな状態になってしまうので、ここはね、ワークだったりとか、セッションっていうところで、一緒に作っていく、一緒に設定していくっていうところをやっております。そして、解決方法の2つ目ですけれど、こちらは高価格でも売れるご契約力を高めるっていうところが解決方法の2つ目です。これはどういうことかというと、ちょっとね、苦手な人とか難しく感じる人もいるかもしれませんが、結構大事な話だし、なるべく分かりやすくお伝えするので、聞いていただければと思いますが、まず、月賞30万円を目指すんだったら、ちょっと数字の話とかを入れていきますね。有料セッション、単発5000円でやってるとします。じゃあ、月賞30万円をこれで達成するんだったら、60人セッションする必要がありますよね。そしたら30万円になりますと。じゃあ、60人でもみんな60人に声をかけたりして、みんなこの5000円でやってくれるかというと、100% じゃないですよね。ちょっと今はいいかなっていう人もいたら、なんだろうな、そのキャンセルがあったりとかもすると思うので、だいたいじゃあ声をかけた7割の方がこのセッションを受けてくれましたっていうふうに計算するとします。そしたら、じゃあ、体験セッション、何人に要は声をかけたらいいのか、何人集客したら60人の方が5000円で受けてくれるのかってなったら、もし70% っていう数字だったら85人に声をかける必要がある。イコール集客する必要があるということになりますね。はい。で、これってできますかっていう話なんですよね。月賞、月に30万で、じゃあ85人集客できるのか、ゼロからっていうと、よほど有名だったり知名度があったり、インフルエンサーじゃないと難しいですよね。しかもこれをじゃあ毎月続けていけるかと。これを1年続けたら、もうそれこそ1000人を超えるレベルになりますので、非現実的ですよね。じゃあ、月賞30万って難しいのかっていうと、そんなことはないんですよね。じゃあ、方や別の事例を出しますが、じゃあ体験セッションですね。集客3人しましたと。さっきの85人のもう10分の1以下ですね。たった3人です。これで、じゃあ本当に月賞30万っていけるんですかって疑問に思う人も多いと思うんですけど、じゃあ3人のうちさっきと同じ7割の方があなたの商品を買ってくれました。そうすると、3人の7割なので2人ですよね。で、今度は単発じゃなくて継続セッションです。半年とかね、3ヶ月とか、そう継続的にセッションしていく商品を買っていただきました。で、それが20万でした。となると、2人で40万円ですよね。いかがでしょうか？これだと、3人集客して、もう2人買っていただけて、それだけで売上が40万円上がります。これだと副業でもできそうですよね。そのためにじゃあ何が必要かというと、商品作りなんですよね。10万、20万、30万以上の商品を作るっていうところが大前提になります。これが大きいポイントになりますね。で、副業からでも、こういった10万、20万、30万の商品っていうのは全然作ることができます。ただ、作るためにはいくつか抑えなければいけないポイントがあって、その中の一つは、市場ですね。売れる市場。お金を払ってでも買う人がいるお悩みとかテーマ、そういったところで商品を作る必要があります。で、じゃあそれは具体的にどういうものがあるのかっていうと、一部をここに紹介させていただきます。例えば、よくあるのは、このあたりなんですけど、ビジネスサポート系は、
ご存知の方も多いと思いますよね。企業、副業とか売上アップとかね、集客のコンサルとかコーチングとかね、そういったビジネスをサポートするタイプは、お金を払ってでも需要がある市場になりますし、同じように目標達成系ですね、ビジネス以外でも、脳科学とか心理学とか自己啓発とかね、やりたいこと発見とか、そういったマインド系のテーマで、その人の理想の未来っていうのを叶えていく。それは、例えば何か仕事でこういうプロジェクトを成功させるだったり、新しくお店を開くとか、何か人を集めてセミナーを開くとか、イベントを開くとか、なんか海外でこういう何か大会で優勝するとか、そういった目標達成のサポートですね。これもお金を払ってでも受けたい、解決したいっていう市場になります。あとはパートナーシップですよね。男性だったらモテる系とかね、女性なら愛される系ですよね。あとは心のトラウマブレーキっていうのもありますね。なんか潜在意識を取り扱ったものとか、あとはね、親子の関係とかね、そういったところもありますし、あとは強いコンプレックスっていうところも人はお金を払ってでも解決したいと思いますね。自分のね、容姿とか、あとはコミュニケーションが苦手、こういう、例えば男性で言うのであれば、すごく女性とのコミュニケーションが苦手でっていう、そういったところとかですね。他には6つ目であるダイエットとか美容ですね。これもすごく大きな市場ですね。食事とか運動とかね、サロン系とか、いろいろあります。ここも小顔にするとかね。あとは食べながら痩せるとかね。いろんなテーマがありますよね。そして7つ目でご紹介するのはお金ですね。それこそ投資関係とか、あとはお金を引き寄せるマインドとかね、そういったところも人気がありますので、こういった分野はお金を払う市場になりますし、もちろんこれ以外にもありますが、一部わかりやすいものっていうところで、ここの7種類を紹介しております。こういったところを抑えて商品を作ることで、10万、20万、30万以上の商品を作る。これは一つの要素になりますね。そして他にも要素ってあって、大きい要素としてもう一つご紹介するのが、世界観を反映したオリジナル商品ですね。それこそさっき市場っていうのをお伝えしましたけれども、それこそダイエットだったり美容だったり目標達成、企業副業っていうのは同じようにお金を払うからこそ同じような商品とかライバルっていうところもいっぱいいますので、何か違いがないと選ばれないっていうことになります。じゃあその違いをどういうふうに生み出すかっていうところが世界観っていうところにあるんですよね。さっきお伝えしたこの4つの要素を商品に入れていくんですよ。そうすると、ただのコーチングの継続セッションとは違うものになっていくんですよね。具体的にはどういうことかというと、例えば私であれば単なるコーチングの副業のサポート講座じゃないんですよね。ただのコンサルティングじゃないんですよね。私はこの世界観コーチング副業スタートアップ講座という、自分のオリジナル商品っていうところで独自のメソッドや内容でサポートをしているわけです。で、同じように、コーチングとかカウンセリングとか、そういったサポートでも世界観を入れることで、その人ならではのオリジナルのメソッドやサポートにどんどんなっていきます。内容もそうですし、見せ方も変わっていきます。そうなると、本当に相手からすると、ただのコーチングの半年の継続セッションっていうのを受けたいのか、ここにある、例えば幸せライフデザインメソッドとかね、しなやか美人企業レッスンっていうのを受けたいのかっていうと、もう全然明らかに後者の方がすごく価値を感じていただけるし、自分に必要な人に思ってもらえるようになるんですよね。これによって自然と単価っていうところも上げていくことができるので、売れる市場を抑えて、かつ自分自身の世界観を取り入れたオリジナル商品を作ることで、無理なく10万、20万、30万円の商品を作ることができます。それ以上作ることもできますね。クライアントさんによっては、副業でも50万円の商品でご制約する方もいますし、100万円1年間で、の商品でご制約する方もいらっしゃいます。もちろん、いきなりそれぐらいの金額を作ったわけじゃなくて、最初は10万、20万、30万からスタートして値上げしていった方になりますね。はい。で、
私のサポートでは実際にじゃあそれをどうやって作っていくのかっていうと、やっぱり何もないゼロから作っていくのって難しいので、実際にじゃあこういうふうなステップで作っていこうっていうマニュアルだったり、あとはクライアントさんが実際に作った商品資料の事例とかね、を用意して、ある程度ひな形、テンプレートみたいなのも用意しながら、少しでもどういう順番で、どういう要素をだったり、どういう資料を揃えていったら、そういう商品が出来上がるとかっていうところを簡単に作っていけるような環境を整えています。あとは、この商品って初めて作ると、一人だけだとどうしても行き詰まるんですよね。ここは個別だったり、そのグループのコンサルでヒアリングとかしながら、一緒にブラッシュアップしていくっていうところを関わっております。そして、もう一つ大事なポイントがあって、じゃあ、たとえ、なんとか高額商品を作ったとします。20万の商品を作ったとします。そしたら、一人買っていただけたら、20万円の売り上げが上がりますよね。ただ、もしこれがですね、制約率が 10% だったとしたら、どうなるでしょうか。要は、10人集客したら1人買っていただける。これが制約率 10% の状態っていうことですね。10人体験セッションをして、買ってくれたのが1人と。これだと、たとえ商品は20万とかね、30万とか、せっかく頑張って作ったのに、大変ですよね。10人集客してやっと1人買っていただける。これをじゃあ毎月安定させるとしたら、1年で120人集客する必要があります。これは副業からであるとかなり難しいし大変ですよね。何が言いたいかというと、ただ商品を作るだけじゃまだ足りないんですよね。制約率を上げることがもう一つ大事なポイントになります。じゃあそのためにはどうしたらいいのかっていうと、これは制約率が高い体験セッションをマスターする必要があります。これは決してそのセールストークをマスターする必要もないし、もちろん売り込みみたいなことは絶対する必要がないんですよね。何が必要かというと、一番早いし確実なのは、もう制約率が高い体験セッションの流れとか進め方っていう、そのステップをしっかり身につけて進められるようになること。これが一番うまくいきます。これによって、普通にこの体験セッションっていう、そのセッションをしながら、本当に自然に全く売り込むことなく、相手の方に、セッションを受けたい、継続セッションを受けたいですって思っていただけるような、流れとか体験セッション、をすることができるようになりますので、その流れをしっかりマスターするっていうところがポイントになります。ちなみに私の講座の場合は、私自身が副業時代から学んで実践して改善してきた体験セッションの流れというものがあります。こちらは実際にデモストの動画も撮ったものがあるんですけれども、これをそのままクライアントさんが学べるようにしてて、すぐ使えて実践できるような形を取り入れてやっております。で、実際これを使ったクライアントさんの中には、4、5ヶ月間ぐらい制約率高い方だと100%でいってる方もいますし、8割とかね、9割いってる方もいらっしゃいます。もちろん、ちょっと最初は慣れない方とかは、30%ぐらいからスタートして、でもそこからね、練習したり、慣れていくことで制約率が上がっていくっていう形になっております。ちなみに、これまでお伝えしてきたように、商品っていうのをしっかり作れるようになって、で、さらに制約率が高くなってくると、どうなってくるのかっていう事例をちょっとお伝えさせていただくと、体系セッションに、じゃあ、例えば5人来てくれました。そして、制約率が70%ですね。商品を買ってくれる方が3人になります。で、この3人の方が30万円の商品をもし提供したとしたら、買っていただいた場合に、3人で90万円の売り上げになるんですよね。で、さらに、私のクライアント様の場合は、そこからリピートっていうところもつないでいくような形を作ってて、例えばじゃあ3人のうち1人が、半年間でまずセッションの継続セッションが終わりました。で、さらに引き続き、すごい継続セッションで、ね、成果も出たし、良かったので、引き続きまた半年受けたいですってなったら、さらにご契約することができるんですよね。で、もしこのリピートっていうところが3人に1人受けていただけるような形を作ることができると、金額としては
リピートだからちょっとね、当初の価格よりちょっと割引して、20万でご案内したとすると、1人ご制約数にリピートがつながると20万の売り上げになりますね。となると、トータル110万円の売り上げになります。で、ポイントは、集客は5人しかしてないんですよね。体験セッションに5人来ていただいただけで、売り上げが110万円上がっていると。しかも、これ実際にサポートしているクライアントさんは、3人なんですよね。で、2人卒業して1人がリピートでっていう形になるので、マックス同時並行している状態でも3人なんですけど、それで110万円の売り上げが上がると。この形を作れると、副業でも限られた時間でも全然やっていけますし、これが、じゃあ毎月続いたり、もしくは2ヶ月とか3ヶ月に1回続くっていう形でも、副業でもしっかり収入を、売り上げを上げていける状態を作っていくことができます。はい。そして解決方法の3つ目はこちらです。シンプルな仕組みを作るということですね。で、これも詳しくお伝えしていくんですが、今、いろんな本当に SNS、Facebook とかインスタとか Twitter とか、いろんなものがありますよね。LINE 公式とか YouTube、メルマガとかもあります。で、これは実際ご相談とか受けててよくあることなんですけれども、結構3つ4つ5つあれこれやってる人が本当に多いんですよね。もしくは、全然1個もやってない方っていう、結構二極化してるかなっていうところがあるんですけれど、これは、あれこれ全部やるのは、特に副業であれば時間も限られてますので、本当に大変です。じゃあ、大事なことは何かっていうと、これは、副業でも無理なくできる集客のこの流れを作るっていうのが大事なことなんですよね。このイラストには階段のね、ここに絵がありますけれども、こういうふうに階段を作ることってすごく大事で、実際によくあるのが、いろいろ4つとか5つとかやってるけれども、全然階段が作れてないことってすごくあるんですよね。なんとなく他の人にお勧めされて、インスタをやってたり、なんかホームページ持ってたりで、ブログやってたり、LINE のアカウントをとりあえず作ってたりするんですけど、全部バラバラになってるんですよ。その階段とか、集客の流れっていうところになってないことがすごく多くて、どういうことかというと、見込み客があなたの継続セッションですよね。その商品を購入するまでって、段階があるんですよね。初めて会っていきなり欲しいですって来てくれるわけじゃなくて、ちゃんと段階があるんですよ。それが大きく言うとこういうステップになってて、まずは認知、まずはあなたのことを知らない状態から知ってもらうっていうところから始まって、で、その後に、なんかこの人のこと気になるなって、この人の、セッションとか、この人ってどういうことしてるんだろうとか、この人の発信ってなんか面白いなとか、自分の役に立つなとか、興味とか関心を持っていただくことが次のステップになって、そして、この人のセッション、ちょっと気になるな、受けてみたいな、自分の悩みもっと解決してくれそうだな、解決したいなっていう、そういう比較検討になって、最終的にお金を払って購入っていうところにつながっていくんですけど、この集客の流れっていうのを作っていくときも、これに沿ってしっかり流れを作っていく、実際に SNS だったり、LINE だったりメルマガっていうのを使っていく必要があって、そうなったときに SNS って副業の場合は一つで十分なんですよね。SNS ってその2つとか3つとかって最初やる必要がなくて、むしろ手をつけてしまうと、1個の SNS のアカウントが育たなかったり、その自分自身のこうやって流れを作る力とか発信力っていうところが育たないがまま、いろいろな SNS に時間を使ってしまって、あっという間に忙しくて時間が過ぎる。でも、ご契約にはつながらないっていう状態になってしまいます。よくあるのは、その認知っていうところだけしか機能しないような形で、いろんな SNS3 つとか4つとか、手をつけてしまっているような状態っていうのがすごくあったりするんですけど、実際は一つの SNS プラス、LINE、よく副業の方でやりやすいのはね、よくあるのは SNS プラス LINE だったりっていうのがあるんですけど、もちろんメルマガとかでもいいんですけど、その一つの SNS プラス、例えば LINE っていうところで、全然この流れって作っていけます。ただ、そのためには、その一つの SNS だったり、その LINE っていうのを使う中で、ちゃんと見込み客がこの認知から始まって購入まで来てくれるような流れを作っていくっていうことが大事になるんですよね。ここにしっかり、時間を使って取り組んでいけば、全然一個の SNS でこの流れを作って、体験セッションを毎月実施して、ご契約を月20、30万、50万
でしていくことは全然可能になります。この流れを作るっていうところが大事なポイントですね。そして私が今やっている世界観コーチング副業のスタートアップ講座っていうものがあるんですけれども、こちらでは今お伝えした3つの解決策っていうところをステップを組んでお伝えして実践していく形を作っています。なので、実践したクライアントさんからは、これ一部の個別で連絡があった方のスクショを一部載せているんですけれども、実践したクライアントさんからは、例えば55万円でね、ご制約が取れたとか、スタートしてね、時間が経っている人からは、1年100万円のご契約いただく方もいらっしゃいますし、もちろん初めはね、20万円とか15万円からご契約してスタートする方もいらっしゃいます。でもこれも初めてのね、体験セッションからご制約したりする方、全然いらっしゃいますので、じゃあそれはなんでできているのかっていうと、さっきお伝えした3つの解決方法をしっかり、ステップを作って登ってきているからになるんですよね。で、これを実際にさっきのステップを踏んでいくことで、あなたも同じように実現していくことができます。そして、じゃあなんで今、世界観コーチング副業なのかっていうところをお伝えします。で、これはまず一つ目としては、今、副業に特化した講座やサポートって、私が知る限りほとんど見当たらないなって思ってます。すごく少ないんですよね。私自身が副業から始めた時も、その副業に特化したところってほとんどなくて、それこそ起業をしている人じゃないと、例えば、通うのが時間的に難しかったりとか、平日にね、いろいろイベントが開催されたりとか、あと、土日もね、終日使って、東京とかで開催されてたりとか、土日であればね、なんとか行けたりは、参加はできるんですけれども、平日だとね、会社員の方だとほぼ参加できないですし、じゃあ、夜のね、8時とか9時以降であれば、私は会社員時代だったら、自分の時間として使えたんですけど、じゃあその時間に開催しているものってあるかっていうと、なかなかないんですよね。あとは、そもそも取り組むのに、起業している人じゃないと、その時間的に確保するのが難しいレベルの内容だったりすることもすごくあって、副業でちょっとこれやっていくのって、そもそも時間的に追いつかないな、みたいな。それこそSNS をいくつかやったり、それこそランディングページっていうね、そういったものも作ったり、で、なおかつメルマガも作って、で、ステップメールみたいな7つのメールとか作って、そこにさらに動画を入れ込んでとかって、いろいろそういうのもやったりする講座もあるんですけど、これって副業でやるのって本当に時間が足りなくて、しかもハードルも高い、難易度も高かったりして、その副業でこれからやっていくのに合った講座ってすごく少ないなっていうところがあるっていうのが、まず一つ目ですね。そして二つ目は、ライバルが多すぎるっていうのもあります。今、それこそコーチとかカウンセラーとか、そういう方って本当にたくさんいらっしゃって、検索、ね、Google でするだけでもいっぱい出てくるし、SNS 上でも、たくさんの方がいらっしゃって、もう、違いがわからない。ただそのコーチとか、目標達成コーチとか、なんとかカウンセラーって名乗るだけじゃ、全然もう、ライバルが多すぎて、もう誰が誰だかわからないような状態になってます。本当にこういうイメージですよね。これぐらいオンラインの世界には人がいるので、逆に言うと、たくさんね、ライバルがいるっていうことは、そこにはしっかりお客さんがいるからこそ、ライバルもたくさんいるっていうことなのは、一つメリットとしてあるんですけど、となると私たちがやることは、いかに、自分の、他との違いっていうのを、打ち出していくかっていうところがポイントになります。ただこの時に、その実績とか技術っていうところだと、特にね、これから副業からスタートする人とかだと、実績とか技術っていうところでは、他の人にはちょっと叶わないところがあるじゃないですか。すでにね、活躍されてる方とかに比べられると、そこではやっぱり違いを打ち出すのって難しいので、じゃあどうしたらいいのかっていうのが、世界観で差別化だったり独自化っていうところで違いを打ち出していくっていうところが必要になるんですよね。なので、二つ目としては、そのライバルが多すぎるっていうところが二つ目の理由になります。そして三つ目の理由としては、さっきお伝えした、世界観をじゃあ出すのが大事だよって言いましたが、この世界観って、出しても、それを売れる形にするのが難しいんですよね。よくその世界観を今、大事にしましょうとか、いろいろ話って、以前よりも出てきてると思うんですけど、じゃあ、単に自分が言いたいことを言うとか、自分が、思ってる
ことを好き勝手発信したり、その単にじゃあデザインっていうところをこだわっておしゃれに見せたとしても、それで売れるかどうかってまた別の話なんですよね。売れるかどうかっていうのは、やっぱりここはクライアントさんがどれだけ価値を感じるかっていうところのニーズだったり、需要っていうところに応える必要がありますので、単に自分の世界観をただ出すだけだと、結局でもお客様は来ないっていうことも、あるんですよ。なので、世界観をもちろんしっかり出すことで、違いを出していけるし、選ばれるようにはなるんですけど、そのためにはしっかりそこに、ただ世界観を出すだけじゃなくて、売れる形っていう視点もしっかり取り入れて、組み立てていく、取り組んでいくっていう必要があります。そして4つ目なんですけれど、4つ目は、中途半端な商品じゃ売れないっていうところがあります。今は、それこそコーチングとか、コーチの方とかが増えてきてるっていうのもありますので、お客さんの目が肥えてきてるんですよね。なんとなく、コーチング1回いくらとか、こういうコーチングってこういうふうになメリットがあるよとか、なんとなく作った商品だとなかなかもう選ばれづらいような状態になってて、それこそ商品自体のコンセプトだったり、その商品のサポートの内容の充実度合いだったり、その商品がどれだけ価値があるものが得られるのかとか、そういう伝え方の部分だったり、ある程度しっかりこの商品っていうところの中身だったり質っていうのを高めないと、なかなか20万とか30万とかそれ以上だと買っていただきづらいんですよね。要は、その適当に我流で作ったりした商品だと、なかなか売れないことがすごく多いんですよね。なので、もちろん、副業でゼロスタートであっても、商品自体はもちろん作っていくことはできるんですけれども、その作っていくには、ちゃんと価値が伝わるような見せ方だったり、そのサポート内容っていうところの充実度合いだったり、ある程度のその条件をしっかりクリアして作っていくっていうことが必要になってて、そうなった時に、例えば SNS だけを教える、集客講座とかってよくあったりするんですけど、そこってその商品作りとかに結構時間、商品作り自体のサポートがなかったり、そこに時間をほとんど割かないところも結構多いんですよね。集客の方がもうメインで、もちろんやっていく講座っていうのもが前提としてあるからなんですけど、そうなった時に、副業でゼロからやっていく時に、商品作りって、ある程度時間をかける必要があるんですよ。そういった、見せ方だったり、カリキュラムとか、そのサポート内容の充実度合いとかっていうのを、時間をある程度かけてしっかり作っていく必要があるので、で、そこを、私自身も、副業でスタートした時に、この商品作りっていうのはなかなか、ね、最初苦戦したところがありましたので、初めて作った商品でも、ちゃんと体験セッションをしたら相手の方に欲しいと思っていただけるような価値の伝わり方だったり、内容の充実度合いだったりっていうところを整えて作っていくことをやっています。そして5つ目なんですけど、これはオールインワンサポートじゃないと、時間もお金もかかるっていうところが理由になります。で、どういうことかというと、これはですね、今、5つね、ここまで、なぜ世界観コーチング不況なのかっていうポイントをお伝えしてきましたが、ね、例えば、じゃあ世界観を出すとか、その商品をね、しっかり作るとか、いろいろね、ここまでいろんなお話をしてきたんですけど、これらをバラバラに習得するとですね、これぐらい時間だったりお金がかかるんですよね。例えば、世界観じゃなくてもね、自分のじゃあ強みとか売りを発見するのって、例えば3ヶ月に30万ぐらいする講座って普通にありますし、これ実際に私が受けたり、聞いたことがあったり、実際に見た金額を載せているんですけど、商品作りだけに特化した、セミナーとかをね、コンサルもありますけど、大体ですね、3ヶ月とかで30万とかしますし、あとは制約率を上げるっていうところで、もうセールスが上手になる講座とか、こういうのはやっぱり半年ぐらいがあって、結構ね、90万とか高額だったりしますし、オンラインのマーケティングですよね。いろんな SNS とかメルマガとか、それでなんか仕組みを作っていくところって、結構長期間、10ヶ月とかで、140万ぐらいの高額なものも、ありますし、あとは1個の、SNS、インスタグラム集客とか、Facebook 集客とか、こういった一種類の SNS を学んでいくっていう講座も、半年とかで60万ぐらいなのは全然あったりしますし、これをじゃあ全部バラバラに習得していくと、
ここで挙げた事例をトータルすると、期間は2年4ヶ月で、350万ぐらいかかるっていう計算になるんですけど、これを資金的にもちょっといきなりここまで投資するのって多分難しい人がほとんどだと思うんですよね。で、かつ、副業でやって時間が限られている中取り組んでいくのに、その2年4ヶ月もかけていくの、もうこれも大変だと思うんですよ。ね、時間もお金もね、すごく有り余ってる人であれば大丈夫だと思うんですけど、そういう人はね、この動画見てる方にいるのかな、すごい、珍しい、稀な人だと思うんですけど、なので、全部必要な要素ではあるんですけれども、バラバラに習得していくのは、副業の場合、お勧めしないです。なので、私自身もね、ちなみに私自身は結構バラバラにね、学んできて実践してきているっていうところも結構あるんですけれども、私の場合は副業の方に特化しているところがありますので、今お伝えした、これまでお伝えしてきた必要なポイントっていうところを、この3つのステップで、オールインワンで、全部得られるような形でサポートしております。なので、世界観コーチング副業のステップっていうところを実演していくことで、副業でもゼロスタートでも、あなたのね、世界観を活かして、20万、30万、50万円とご契約していく状態を実現していくことができます。はい。そして、ここからはまとめに入ります。今回の動画でお伝えしてきたのは、まずこの3つですね。解決方法の3つっていうところで、ステップ1、2、3とそれぞれお伝えしてきました。そして、なぜ今世界観コーチング不況なのかっていう、こういった5つの理由ですね。というところを一つ一つお伝えさせていただきました。今日お伝えしたポイントを押さえて実践していくだけで、副業で時間が限られていたとしても、クライアントさんとご制約して成果を出しながら、コーチングなどの副業を軌道に乗せていくことができますので、ぜひ取り入れられるところから取り入れて、チャレンジしていただければと思います。はい。それでは、ここまでご覧いただいてありがとうございました。今日の動画はこれで失礼いたします。